ちゃん。いくよ、いくよ、いくよ。はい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 、いかちゃん。いかちゃんですね。ありかさんですね。いきますよ、いきますよ。いくよ、いくよ。取れないかな。はい、いかいか、よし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 。もう一回いけるかな。やめとくかな。はい、それ。うわ、おりっこ。